どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。今回も遊戯王デュエルリンクスという神ゲーをね、やっていきたいと思います。一個言っていいですか。これいつのデッキだよ。これ何時代のデッキだよ。今日ですね、令和の迷宮兄弟デッキですね、令和シリーズやっていきたいなと思うんですが、これ何時代のデッキだよ。あの迷宮兄弟のエソンスターといえば、魔人3体なんですけども、魔人ってね、リメイクあんまされてないので、そのシンプルに魔人使うしかないんだよね。令和のなんかハゲデッキとか言っても結局こいつら使うしかないので、彼らを活躍させるデッキをするしかなくて、なんかいろいろ考えたんですけど、結局のところそのバインが一番強くねっていう結論に俺の中ではなっちゃって、なんかこの旧石器デッキみたいな、旧石器時代のなんかそのみんななんか平成令和生きてんのに、なんか俺だけ縄文時代みたいなデッキ持ってきたんだけど、あの腐りつき魔人シールドっていうデッキご存知でしょうか。これね、何をしたいかっていうと、すげえ簡単で、あの魔人モンスターって三つ星、じゃあ三星降格っていうスキルでこれ出せるんですよ。このスキルライフポイントが1000以下からどたることって書いてあるけど、これあの水魔神数がヒューが3かだったらライフポイントとか関係なくて、自分の手札のモンスターのレベルを3つ下げるっていう超最強スキルなんですよ。超最強スキル、史上最強スキルだから、これを使ってこの魔人を4にしてレベルを出していけるんですね。単純に生贄なしで、だからこれを、やって、じゃあ何するかっていうと、魔人たちの効果っていうのは、あのダメージ計算時に相手の攻撃力をゼロにするよっていう1回だけっていう効果を持ってるんですよ。で、要はゼロにするから守備力とか攻撃力分のダメージが与えられるっていうことなんだけども、例えば、だからそこで4000 の, その反射ダメージ与えられれば勝ちなんですよね、簡単に言うと。だから、もちろんコンセントレートとかでもいいんだけど、これがね、僕はね、このカードが好きなんですよ。もうこのご時世、誰も使ってないですけどね、このカード。誰一人、デッキに入ってるやつ見たことねえもん。鎖付きスパイクシールドっていう、これ守備表示モンスターに装備すると、な守備力が攻撃力分上がるっていうことなんですよ。これダメージ点使えるんで。だから、これで、ヒューガとか、スーガとかサンガに装備するとなんか守備力が5000とかなるんで、それで効果使ったらワンキルなんですよ。今日はね、これね、もうほんといつの時代みたいなワンキルを決めていくっていう。これは果たして令和デッキなのか、これ果たして令和か、今やってることは俺、そういうデッキですね。で、一応2体目出せるように羊っていうね、もう羊ももはやなんで羊みたいなとかあんだけど、一応これ2体分 の, あのアドバンス召喚の素材確保できるんで、これでこういうの出したりね。これね、なんで始皇帝の領母とかしないかっていうと、これがあるんですよね。我が身を盾にっていうカード、これね結構強くて、フィールドのモンスターを破壊するなんかそのカードが発動した時に、1500ライフを払うと無効にできるっていう効果なんで、今多いじゃないですか、セットモンスターでも結構破壊されるじゃないですか、あの効果で。だからそれを守るってことですね、これで。要はこのデッキ、ヒューガとかサンガとか出してそれやられちゃったらもう負けなんで、基本的に負けだから、だからそれを守っていく。だからそういう意味で、例えば巡るとか、巡るで相手の除去に逃げるとかね、とかあとディメンションゲートに逃げるとか、もうとにかく1体出したサンガさん、ヒューガさん、スーガさんのお命を意地でも守るっていうデッキですね。で、最悪相手が殴ってこなかったら局地的ダイヤハリケーンで自分だけデッキにバーって戻してデッキ切れを防ぐっていう、そういうデッキだから、ちょっとだけあのデッキ枚数も多くしてる、22枚にしてるっていう感じです。どうですか、クソデッキですよね。令和でこれやってるって結構やばくない。デュエルスタンバイ。令和でこのデッキ使ってるの相当やばいね俺。びっくりするんだろうな、相手も初動いきなり賛成降格とか言われて、セット、セット、セット、スタン終了。やば、この時代でこのデッキ使ってる俺、結局やってることやべえんだよな。なんか、やばい、子供さんが来た。ちょっと、それはいいか。それはいいか。
なんかやってることマジやべえんだけど、これあのさ、何みんながさ、こうなんだろうな、最新式のマシンガンとかガトリング砲とかなんか持ってきてる中でさ、一人だけさ、なんかさ、あの縄文時代のさ、なんか黒曜石みたいなのをさ削ったなんか槍みたいなの持ってんだよ俺俺だけやばい、やってることやばいんだよな。ヒーローか、俺ヒーローは多分あの5000で殴ってくるとかだったら別になんとかなるんですよね。問題はちょっとね、あの3体リリースして出すみたいな、あのアホみたいなやつがいて、そいつが一番やばいですね。そいつは一番やばい。 OK、 そこまではいい。でファリスも効果はいい、全然全く問題ない。あの妨害する札ないんで、こっち相手のあの動きとかを妨害する札ないんで、まあ、要は手札誘発なしみたいなの言ったんで、これ相手がしてきたものをなんか封じるみたいな効果はあるけど、こうしてきた相手、こっちのその場面触ってくるものを防ぐみたいな効果はあるけど、カードはあるけど、基本的に相手の盤面の展開は全く阻害しないで、まあ、とても優しいデッキですね。とても優しい、まあ、私の性格を体現したようなデッキですわ。はい、私遊戯王 YouTuber 界一優しいって言われてるんでね、性格が。ああ嘘つきましたわ今真っ赤な嘘をつきました、すいません。ちょっとほんまに、ちょっとさ、あの人だけやめて。あーうぜー、クソうざい、マジでこいつマジでうざい、こいつマジでうざい、本当に。ちょ、マスクあんの、マスクあんの、ちょ、マスクあるからちょっと教えてくれる、マスクあるから教えてくれる、マスクだけバトルいいよ、バトルオッケー。マスクあんのかこれ、わちょ、わかんねえ、なんだこれあ、オッケー、マスクはねえ、マスクはないぞ、マスクはない。サンが来た、なるほどまだワンチャンある、サンが来たらワンチャンある。迷える子羊発動このご時世迷える子羊トークン出してんの俺くらいだろ。そして迷える子羊トークン2体を、なんかあんな、これなんだろう、めくるとかそっちかと終わるな、普通に終わりはしないか、こっちめくれねえや、表側出さねえから。でターン終了か、これなんだ、ずっと光ってるな、めくるじゃないね、めくるじゃないわ、あれなんだろうね、あれめくるなわけないか。でもドローフェーズちょっと見てなかったけど、砂だけ多分光んねえ、あの光ってたからおそらく。ディアボリック界 OK、 ディアボリック界、なるほど、でディアボリック界出していく。これ OCG も今純正義なんですよね、ディアボリック界って。だからあの紙の方でもマジの方でもあの2枚しか集められないっていうね、あの問題起きてるんですけども。融合か、はあ、はあははあ、融合何出てくるんだろう、何が出てくるかによるけどね。これなんだろうな、マスクでもないんですよ、多分さすがに。あの伏せカードマスクだったら多分さっき使ってるんで温存して、ただマスクでもなくて殴ってくるのは別によくて、で効果は使えないからダメ捨てで、ダメ捨てでこれでバインするわよし、いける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 。でそれの効果は無効になってるから意味なくて、この効果は使えないから発動する必要はない。よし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 、あと500、あと500や、あと500、あと500か。あのクセカードなんだ、なんだろう、あのクセカード、ちょ、あのクセカードによる、インクリスオッケー、インクリスオッケー、あのクセカード何かによるんだよな。3100打点でしょ、3100打点、あーなるほど、それが来た、一応使えるね、伏せるかで攻撃表示に変更していこう。これ殴れれば勝ちやから、これ殴れれば勝ち、これ殴れれば俺勝ちやから、ちょ、それマジで何、その伏せカード、ちょ、頼むマジ頑張れ。あーやった、なんだろう、あの伏せカードなんだ。さあお相手の方、いやーこれやばい、これはやばい、サイバーリはちょっとやばい。我が身を盾に、サイバリティックオーバーフローとかいうカードさ、なんかさ、そのモンスター破壊するかどうかわかんないからさ、我が身を盾に発動できないとかいう意味わからんこと起きるからさ、いややばい、サイバリティックオーバーフローとかいうカードマジ強すぎんなって。あれさ、
発動時点でさモンスター破壊するかちょよくわかんないからさ、我が身が盾にならないっていうのがあるんだよね。サイバードフュージョン、あ、オッケー、サイバードフュージョン、オッケー、オッケー、きついきついきつい、まあ、あいつでは突破できないね、あのランページでは、ランページとあとサイバーエンドとかでは突破できないんで、一応効果あるんで、あれのサンガさんのはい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 、でそれはまあいいわ、それはもう やべバレた、我が身を盾に2枚くせバレたで OK、 サイバードラゴンフィギュアとサイバードラゴンもうちょくてセットセット OK、 バトル、バイーン。え、勝ったんだけど、なんかさちょっと一個言っていいですか、なんか意外と決まるんですけどこのコンボ、まさかの令和で結構からくり珍しい、なんか結構決まるんだけど、なんかさ、いやわかんないんだろうね、もうこのなんか令和のこのご時世にその風魔神ヒューガとかを賛成降格とか言ってなんか副首長官するやつ多分この世の中にいないから、一人も、だからなんだろうね、俺めちゃくちゃ決まると思うわ、今実はこのデッキ、実はこのデッキ強いんじゃないかって今ちょっともう勘違いしてるもん、ちょっと勘違いするレベルで決まるんだけど、なんかさっきもさちょっと動画で使うか分かんないけど、なんかサイバー流なんか適当に殴ってきてなんか勝手に死んでったし、やっぱさ、その戦術わかんないんじゃね、このなんかこのデッキ何なのってなってるから、多分何伏せてあんだろうみたいな、とりあえず殴ってみようみたいな感じなんかな。昔はねこれサンガとかヒューガとかスーガじゃなくても、ライフポイントとかも関係なく、使えたっていう、いつでも使えたっていうね、だから何でもレベル7のモンスターだったら素出しできたっていうのがあって、強かったんですよ。さすがにね、このご時世そのことしたらあまりにも強すぎるんで、まあ修正はされたんですが、カラクリか、ちょっとカラクリなんか表示景色変更されるからな、ちょっとなんかバレんだよな、俺のヒューガが、俺様のヒューガがバレるしょうがないけど、ヒューガバレても一応突破そんな簡単にされるモンスターじゃないんで、ちょっとダメージステップで使えるあの最強の鎖付きスパイク、あっ鎖付き、挨拶された、挨拶されていく、鎖付きスパイクシールドがないから、ちょっとそれが不安だったんですけども、4-3、まあでもなんかやばいカード、まあこいつは突破されるね、1回突破されるわ、だから次デッキトップ羊や、デッキトップ羊引いて、もう1回出して、で、あ、ちょっと待って、デストロイサムライやばくないっすかあれ、あ、やばいやばい、あ、嘘嘘嘘嘘嘘、やばいって、最悪やこいつ天敵なんだな、このデッキ俺シンクロ召喚とか知らないんだけど、ちょっと待って、こいつ天敵なんやな、こいつなんもできねえじゃん、やばっ。